はい、皆さんチーズ。はい、というわけでね、今回タイトルに出ていると思うんですけれども、こちらストライクゴッドバルキリー無限ですが、こちらもベイタネメシスということでね、昔有名になった無限に回るベイです。こちらを戦わせていきたいと思います。やるのはこいつ土俵に入れます。で、まずほい、これでまあダメか、てなわけで、いきます。え、ワンモアタイム。これね、セットするの意外と難しいのよね。ゴーシュお、お、真ん中奪った。さあ、これどうなるか。お、お、お、奪った方が勝つ。おー、まさかの、やめて、ストップ。すごかったね、今。削れちゃった。え、どこ。うん、大丈夫、軽くだから、うん、まあ、3ポイントマッチでいこうか。頑張れ。また俺が回さなきゃいけないけどね。そう、地に足で回せない。いきます。2回目、いきたいと思います。まあ、なんとかだろうさ。3、2、1、ゴーシュ。おーっと、勝利のポーズ。今のところ1対1。はい、行きます。ちなみにこれバーストしないから。3、2、1、ゴーシュ。さあ、第3回戦。おーっと、真ん中を取ったのはストライクゴッドバルキリー無限。さあ、ここはネメシス、どうやって真ん中を取るのか。おっと、真ん中を取りに行った、取った。こうなると無理がある。2対1。いいね、これもう真ん中の取り合いだね。ちなみにロックは外れていません。それではね、もう一度やっていきたいと思います。これでネメシスが勝ってしまったらストライクゴッドバルキリー負けとなります。それでは早速やっていきたいと思います。3、2、1、ゴーシュ。さあ、どうなるか。おっと、出した。はーい、結果が出ました。なんとストライクゴッドバルキリー無限がネメシスに負けました。しかもここストライクゴッドバルキリーの土俵なんだけどね。はい、てなわけでね、まあ結果やっぱメタベイは強い。以上。